今日開校式が行われた会津農林高校は旧山農業高校と旧会津農林高校が統合したものです。開校式には在校生191人が出席し、未来に種をまく人であってほしいという願いが込められた新しい校歌が披露されました。また新しい校章はそれぞれの高校のモチーフだった柏と林を掛け合わせたイメージのデザインとなりました。人が増えるってことによって新しいこともできると思いますし、新しい出会いだったりも生まれると思うので、すごくいいことだと思います。会津農林高校では明日入学式が行われ、113人の新入生が新しい学校での生活をスタートさせます。